ということで、お二人の簡単なプロフィールの方をご紹介します。はいはい、お願いします。菅健太さん、1994年生まれ、10月19日生まれで22歳でございます。趣味特技が映画、音楽鑑賞、そして剣道とアクロバットでございます。うん、そして影山達也さん、1992年7月12日生まれの25歳でございまして、サッカーを12年やっておりまして、ギター、音楽鑑賞、映画鑑賞、動画編集、料理など多趣味でございます。いやー素晴らしいですね。こんだけ趣味あると人生楽しいだろうな。動画編集とかって、うん、その自分で何か作られたりするんですか？あ、なんかもう本当に、20歳くらいの時ですかね、うん、もう本当に携帯で回して、うん、つなぎ合わせて音楽入れてみたいな遊びをずっとしてた。うわ、過激んだ。やってました。すげえ。ハロー YouTube だ。過激んさんだ。すごい。アクロバット菅さん、今多分演劇で俳句できてるんじゃないですか？そうですね、もうめっちゃやってるんですけど、でも演劇俳句やり始めてからちょっとこれ特技から消そうかなと思ってまして。それはなぜ？もうすごいんですよ、周りが。ああ、まあ確かにすごかったですもんね。だからこれ書いたらやらされるし。そのあ、まあ、なんで書いてんのって話になっちゃうからね。お前できねえのかよ、書いてんのにみたいなね。だったら やだしね。うんうん、ちょっと猫間がすごいんですよ。あー、すごそうですね。だからちょっと消します。じゃあこれなしで、なしで、なしでいきましょう。なしで、はい、ちなみに僕のプロフィールの、あの趣味の欄、一人劇も消しといていただいて。一人劇、友達がいなかったから一人でやってただけなんで。本当に意外と闇が深い。影コンビでね。はい、影コンビ、なんか影がね、同じものを感じる。マジっすか？感じる、マジっすか？こっちが来ちゃダメですよ。はい、ありがとうございます。